会社のバイクを修理したら元の持ち主が衝撃の行動に。廃品回収に出てたディをもらった。原付スクーターか。いいセンスしてるじゃん。ジョジョかな。自分で直すんか。エンジンオイルがエンジンに溜まってて抜いたらあっさり始動。やるじゃん。元の持ち主はバイク詳しくなかったのかな。簡単に治るもんなんだな。これはマニアですわ。しかし元の持ち主から連絡があり、前の持ち主に返せって言われて返した。腹だったから直したところは元通り壊れた状態にしてエンジンかからないように戻しておいた。治った途端にこれはひどい。現状復帰用紙。ピストン溶接やってもいいぞ。これはスカッとするね。一番災難なのは俺の知り合い。親父より年上なのに大変なことさせた。手間賃要求してもいいレベル。いきなり返せっていうやつが応じるわけないだろう。せめて下手に出てくれればな。譲ってもらったあれた畑整備したら返せって言われたのを思い出した。